ああ、なるほどね。どうよ、グルちゃん、これ。グルちゃん、これどう？ブルーティーさんから新しいポータブル電源が出るっていうことで、サンプル品をちょっといただいて、今回レビューさせていただく。ブルーティーのアオラ300っていうポータブル電源。どんなもんか見ていきます。で、容量が 3000Wh、3014.4Wh。今まで見たポータブル電源の中では最大容量です。その割に大きさは今使ってる 2000Wh クラスとそこまで大差ないな。これがエリート 200V 2000Wh のポタ電で、こっちがアオラ300。正面から見るとエリートの方が大きいっすね。上から見ると奥行きがアオラ300の方がある。大容量化コンパクト化っていうのは確実に進んでる。パッと見るとこの画面の大きさがちょっと際立ってますね。電源入れてみよう。入るかな。いった。DC 入力、DC 出力、AC 入力、AC 出力、どれぐらいの時間持つかってのと、残量がゲージで分かりやすく表示される。重さは 26.3kg です。両端に取っ手がついてて、こう両手で持つ感じですね。AC 充電ケーブルだけですね。横36センチ、高さ 30.5 センチ。こっちの奥行きが29センチぐらい。これとの大きな違いは、この奥行きですね。一緒に入ってた書類はこれとこれなんだけど、こっちは取扱説明書。で、これは保証カード。ブルーティーさんはね、5年保証ですね。本体の保証が60ヶ月。付属品とかソーラーパネルは12ヶ月保証。AC コンセントが4つ、100V、合計 2000W まで。出力の限界値が 2000W ってことになっています。この子はね、2200W だから、出力だけで言うと、この子よりもむしろちょっと落としてますね。多分ね、俺の予想だと、出力を落とすほど小型化できるっていうのはちょっとあると思う。小型化してるポタ電って結構出力を抑えてますね。とはいえ、この 2000W あれば、ほぼほぼどんな家電でも動かせるし、例えばホットサンドメーカーとかケトルとか 700W ぐらい使う家電を 2,3 個同時に使ったりもできるんで、困ることはないですね。出力不足とかで。で、真ん中に USB のタイプ A が2個とタイプ C が2個。タイプ C の左側が 100W なんだけど、右側が 140W ってやたら強い出力になってるの。こっちのタイプ C だけ。うすうす気づいてるんだけど、こいつの一番注目すべきところはこれで、DC の出力が 360W の 12V 出力のポートがあります。ここに合う端子をつなぐと 12V 出力を得られると。で、これと別で従来通りの 12V120W のシガソケ電源もついてると。そんでもって DC の充電ポートですね。12V から 60V、最大 1200W まで充電ができます。ここにはソーラーパネルとか走行充電器、チャージャー1っていうブルーティーから出てる走行充電器も使えるはずです。ちょっとそれは後で試してみます。で、最近チャージャー2っていう新しい走行充電器も出てるらしくて、そっちの方がもしかしたら相性がいいかも。右側は AC 充電ポートがあります。反対側は、引こうかな、これ。で、こっち側は何もない。今までのこの 2000W を使ってた感じからすると、もう多分化け物的な容量を持ってるのは間違いない。2000W のこれでも軽トラで対馬と行き2週間ぐらいいたんだけど、一度もこれですら困ったことはなかった。チャージャー1で走行充電だけしながら。って考えると、多分これを車中泊の電源として使うとすると、もっとハードな使い方、でっかい容量の家電をたくさん使ったりとか、あとは走行充電しばらくしなくても電気が枯渇しない。例えば同じキャンプ場に 2,3 泊してずっと電気を使う場合、そういう旅のスタイルにも対応したポータブル電源ですね。でもあとこの大きさになると、キャンプとか車中泊のレジャー仕様以外にも、これ1個家に置いておくと、災害とかで停電した時とかにも当分の電力これで賄えちゃうんで、非常用に家に1個置いとくっていうのもありかなって思いました。今までポータブル電源って趣味とか遊び用の道具として捉えてたんだけど、最近は UPS 機能って言って、家が停電した時に瞬時に家の電源からポタ電に切り替わって、そういう非常用の使い方っていうのも充実してきてて、家のコンセントにポタ電つないで、ポタ電から家の家電をつないでおくと、家の電気が遮断された時に瞬時にポタ電からの供給に切り替える。
充電の方法は大きく3パターンあって、1個は AC ケーブルで家のコンセントから充電する。で、2個目は車からチャージャー1とかチャージャー2とか走行充電器を使って車から充電すると。3つ目がソーラーパネルから充電することもできます。220W のソーラーパネル。これ 220W。そうか。で、このソーラーケーブルをつないで、ほんで、この DC 入力に挿すと、家の壁にとりあえずソーラーパネル立てかけて、158W で充電してるね。残り1日。あと、丸1日充電したら満タンになるってこと。これとこれだけあれば、文明が滅びても電気に困ることはない。軽トラで次走行充電試してみます。軽トラさんにはチャージャー1が積んであって、チャージャー1から出てるケーブルもソーラー用の MC4 端子が出てて、ソーラーパネル用のケーブルがエリート200にはついてて、それをそのままチャージャー1につなぐときも使える感じですね。アオラ300が発売されるときに、これがついてるかどうかちょっと今の時点では何とも言えないんだけど、ソーラー充電用のケーブルを使えばチャージャー1で走行充電ができます。ソーラーの時と同じ DC 入力ポートにぶっ刺すと。で、チャージャー1のケーブルについてるスイッチ的なブレーカー的なのをオンにすると、ここが今ついたんで、これでエンジンかける。エンジンかけますよ。この軽トラは強化ウルタネーターも何もつけてなくて、買った時のまんまのウルタネーターなんだけど、あ、出た。225W とか。これあれだな。これもうちょっと設定変えたら多分上がると思うんだよな。最大 500W ぐらいいけるはずだから。アオラ300の充電電圧が 12V から 60V になってる。チャージャー1側は 28V になってるんで、56V に設定してみよう。そうすると多分倍速ぐらいになるのかな。56V にしてこれやったらどうなるんや。ほら来た 400W、470。来た。そう。これだよ、これ。500W で充電できればめっちゃ早いから、ほら。4.3 時間。あと4時間で 30% から 100% になるっていう計算だね。あ、もう 600W 弱出てるわ。チャージャー1とブルーティーのポタ電の組み合わせはもう最強っすね。で、このアプリで充電状況も見れるから。あと充電電圧をここで変えられるっていうのはいいよな。これは心強いよ。ポタ電に求めることは2点。1つはポートが前の面に揃ってること。この軽トラの場合だといつもここに置いてるんで、こんな感じになるの。すごいな。容量がめっちゃ増えてんのに、エリート200を置いてる時の感じと場所の取り方が変わらない。で、こんな感じで左と奥が壁になってるけど、ポートが前面にあることで使いやすくなると。こういうことですよ。で、あともう一つが、上がフラット。ポータブル電源の上の空間ってかなり大きいんで、寝袋置いたりとかこともできるし、数あるポタ電の中でも、ブルーティーさんのポタ電って、出っ張りがないっていうのがもうすごく好きで、この四角い感じ。取っ手も含めて、面になってる。これがね、好きです。正直に言うと、あらゆるポタ電メーカーの中で、ブルーティーが一番好きです。置き場に困らないんですよね。かなり推しポイントではあります。このポートに関して一番言いたいのはこれっすね。12V の 360W の出力が出たこと。これね、長年ブルーティーのポータブル電源をいろいろ見てきた中で、過去にも 12V 360W 取れるものは出てたことがあったんだけど、最近までなかったんよ。ここに来て復活したんよ、これ。理由は何なのかよくわからないんだけど、多分俺の予想だと、ポタ電のサブバッテリー化が進んでるからだと思う。インバーターとかバッテリーとか個別に買って自分で作るサブバッテリーシステムに対してポータブル電源が劣ってたポイントが2個あると思ってて、1つ目は走行充電。もともとポータブル電源で走行充電するっていうのはできなかったんだけど、最近できるようになってます。ブルーティーのこのチャージャーはポタ電の走行充電の先駆け的存在でもあるんですけど、これの出現によってポタ電の走行充電ができないっていう問題が解決しました。で、さらに 12V のサブバッテリーシステム、このポートがあることで作り込みができるんですよ。一応この 12V の110
120W のシガーソケット電源っていうのは結構いろんなポータ電でもついてるんだけど、120W だけだと、例えば FF ヒーター、冷蔵庫、照明全部同時に動かすと結構カツカツになるんだけど、なんなら FF ヒーターの起動だけで 100W 以上使うから出力に余裕がないっていう状態があるんだけど、360W12V で取れるってなると、かなりこれサブバッテリーに近づきます。そもそも前提として USB とかコンセントから電源を取って車中泊に使う照明とか FF ヒーターとか電源取れなくもないんだけど、やっぱり家電って大体 12V で動くもんだから 12V で取ってそのまま使う方が電気の効率もいいし、 12V で電気を使いたいっていう前提のもとで話してるんだけど、シガソケのポートに加えて 12V で 360W 取れるポートが専用でここについてる。これの意図をちょっとブルーティーさんの担当者にもちょっと聞いてみたいところではあるんだけど、僕の予想だと自分で 12V 取り出して車中泊とかキャンプとかで使いますよっていうこれメッセージだと思うんですよ。で、過去に何年か前のブルーティーさんのポタ電でもこういうポートがあったんだけど、それが一回なくなってここで復活したっていうのはやっぱり走行充電も使えるようになってきてるし、どんどんポータブル電源のサブバッテリー化意識してこれをつけたんじゃないかって勝手に思ってます。で、これがあることで具体的にどうすることができるかっていうと、昔、達夫と海子っていうメインチャンネルの方で、ボンゴのサブバッテリーをブルーティーのポータブル電源にして使ったことがあって、その時はまだこのチャージャー1が出てないから走行充電はできない状態だったんだけど、それでも昔のブルーティーのポタ電にはこの 12V の出力があったから、ここから電気を取って、フューズボックスにつないで、車内で使う照明、冷蔵庫、FF ヒーター、換気扇の電源をブルーティーのポタ電から使ってた時期があったんですよ。それと同じことがアオラ300ではできるようになると。で、かつ今の時代これがあるので走行充電もできると。もう完璧なサブバッテリーシステムがこれとこれと、あとこの先は自分で DIY をしたらできると。さらにもう一個言うと、入力端子と出力端子が分かれてるっていうこと。これが結構地味に重要で、前レビューした他のメーカーさんのやつだと、入力と出力のポートが同じだったんで、走行充電をつなぐときは 12V の出力は外さないといけないとか、さらにその逆しないといけないっていう状態だったんだけど、これの場合入力と出力が分かれてるから、どっちも同時にできる。車中泊の利便性を考えたときに実用的な作りになっています。対馬行き旅して分かったんだけど、照明をね、バッテリーとか電池式のランタンを使ってるんだけど、結構これすぐ電池が切れちゃうんですよ。だからこまめにこんな電池もいっぱい買って常に明るい状態、もちろん撮影もするっていうのもあるんだけど、照明のバッテリーの残量を心配しながら旅しなきゃいけないっていうのは意外とストレスで、それがね、このポートによって解決しうる。エブリィだったらサブバッテリーシステム組んでるから 12V の電源から照明も使ってるんで、照明の電池の残量とか心配なく使えてるんだけど、それと同じようなことをこのポータブル電源でできるようになるんだよ。もし他にここの 12V の出力の使い方、もしこんな使い方ができますよみたいなアイデアがあったらぜひコメントで教えてください。